南房総の、頑固山さんに来ました。頑固山さんはもうだいぶ何十年も前からツリーハウスを山に建てて、オフグリッドで、いろいろと営んでいるコミュニティになります。そこのツリーハウスワークショッププロというものに2泊3日で、私と友人と参加します。こんばんは、ベリー水野です。今ツリーハウスマスタープロコース初日ということで、基礎中の基礎であるツリーハウスの基礎となるところの、何ですかね、パズルとパズルを合わせるような、こう木を、ね、組み合わせるのに必要な墨付けという作業と、ほぞ穴掘りをのみとトンカチを使ってやるという体験を今みんなでしています。どうですか、おめさん、楽しい？楽しいです地味だけど楽しいですよね。面白い。子供たちもみんなハンモックに乗りながらたまに体験してます。今日はこの後みんなで焚き火をしながら外で夕食の準備、カレーを作ります。カレーなの？って、カレーって言ってた。やっぱりよかったね、よかったね。オフグリッド の、 ここはコミュニティなので、電気ガス水道とか全部火もね、自家発電でやってるので、すごく勉強になってます。また報告します。ごめんなさい、ロケットでいいか。ロケットだし、あ、いいんだ。男子に任せる。これな、モクモクしてる。おー、うわー、綺麗。すげえ明るい。明るい。写真によく写ってる。よく映え、うん、写り映えする、これ。ゆうちゃん、こっち向いてみ。ん？なんて？写真協力してもらっていいですか？もちろんです。もちろんです。やめてくださいよ。それこの人誰？小さい男の子一人多いね。なんかリアルだからやめてください。朝5時半の、学校、頑固山のメインの山小屋の中です。携帯の充電がこのメインの山小屋の、コンセントでしかできないので、朝からここに入り浸っていろいろ動画編集作業ですとか、ツイート作業をしています。いっぱいね、このようにハンモックがかかっているので、このハンモックにこうやって腰掛けて、ぐるんってしながら、ハンモックに乗りながら充電作業をして、いろいろ SN 作業をしてます。ふう、揺れ